皆様おはようございます。技術開発を担当しております副社長の加藤光久でございます。トヨタが考える未来の車、いかがでしたでしょうか。私からはもう一つトヨタの新たな取り組みをご紹介させていただきます。今年の8月、ロボット宇宙飛行士キロボが国際宇宙ステーションに向けて旅立ちました。今後宇宙飛行士の若田さんの話し相手になるという実験が始まります。賢い頭と優しい心を持ったキロボ、キロボの知能にはトヨタの技術が応用されております。こんなパートナーが車の中にいてくれたら、そんな夢を形にするプロジェクトを始めました。いやー、今日は天気がいいね。ですね。降水確率は 0%。 気分がいいじゃないか。心まで晴れ渡るね。心の天候は不安定なようですが。何言ってるんだ。そういえばこの河川敷って、昔住んでたとこか。おじいさん、野球やってたんですか。28年と5ヶ月前まで現役、しかもちょっとした有名選手。よかったら僕たちに教えてもらえませんか。いいよ。イエーイ。心まで晴れ渡るね。何を言ったのか。いつも寄り添い、心を通わせる。どうしたの、察してくれたり、バカだなぁと笑ってくれたり、いい感じだねと褒めてくれたり、テクノロジーで心を動かす試みです。トヨタハートプロジェクト。トヨタハートプロジェクト、お客様にとってかけがえのないパートナーでありたい。これも私たちトヨタの新しいチャレンジです。時代の変化とともに、これからの車はどんどん進化してまいります。たとえどんなに車が進化したとしても、変わらないもの、変えてはいけないものがあると思っております。それは車を単なる移動の手段、ものにはしないということです。私たちが車屋として最後の最後までこだわり続けるのは、車がお客様に対し所有する喜び、運転する喜び、語り合う喜びを与え続ける存在でありたい、かけがえのない存在であり続けたいということです。楽しくなければ車じゃない、トヨタはリボンするんだ、そんな思いを込めて新型車の開発を続けてまいりました。86、クラウン、アバロン、RAV4、 私たちが自信を持ってリボンさせた車です。皆さんどう思われますか。私は賛否両論あっていいと思っています。嫌いじゃないけど好きでもない、そんな車はいらないと思っています。好きで好きでたまらない、この車以外は考えられない。お客様にそう思っていただける車を作ること、それがトヨタの車作りの方向性です。少し私個人の話をさせてください。私は1975年にトヨタに入社いたしました。エンジニアとして仕事をする中で、上司や仲間から大切なことを学びましたが、それと同じくらいたくさんのことをカローラから学びました。私は16年にわたってカローラの開発に携わり、4世代のカローラを世の中に送り出しました。カローラは全世界で愛されるトヨタのベストセラーモデルです。
私はお客様の声を聞くために世界各国を回りました。同じカローラでも販売する国によって味付けは変わります。それは走る道が変わるからです。道が車を作る、それを教えてくれたのもカローラでした。今年の5月ドイツのニュルブルクリンクに行きました。ニュルは世界中の自動車メーカーが車両評価に使う過酷なサーキットです。5月には毎年恒例の24時間耐久レースが行われており、社長の豊田もドライバーとして今回のレースに参加していました。24時間の厳しいチャレンジが終わり、豊田が笑顔で私たちのところに戻ってきたとき、思わず涙がこぼれました。豊田が無事に帰ってきたからだけではありません。ニュルの現場には社長から新入社員まで、あらゆる立場の人間がいます。ニュルでは肩書きは関係ありません。豊田も社長ではなく、真剣に車の開発と向き合う一人のテストドライバーです。そこにいるのは本当に車が大好きで、もっといい車を作りたいという気持ちを持ったカーガイだけです。そして今回のニュルでは86が現場のみんなにいろいろなことを教えてくれました。カローラが私に教えてくれたように、車にこだわり、現場を大切にし、お客様を思い、仲間をリスペクトする、そんな気持ちで車を開発すれば絶対にもっといい車ができる、やっぱり車って素晴らしい、そう思った瞬間、たまらなく胸が熱くなったのです。私は車が大好きです。私は経営者である前に一人のエンジニアでありたいと思っております。いつの時代もエンジニアは自らの手で未来を創造したいと思っております。私たちが描く未来社会にはお客様の笑顔があふれています。そしてその笑顔を支えるのは車であってほしいと思います。私たちトヨタの合言葉は Fun to drive again、 そして We love cars。 これからのトヨタの車作りにご期待ください。